回声を出さずにマイクを紹介していくぞ。おい提供紹介動画で縛りプレイしてみてんじゃねえよバカタレ。ゆっくり実況者だけどマイク提供してもらったから。声なしで有効活用する方法をいろいろ実践してみるぞ。会員様ほんと提供ありがとうございます。そしていつもまともな紹介動画じゃなくて本当に申し訳ございません。ゆっくり実況業界自体にあんまり生声がよろしくないって文化があるので、全てはゆっくり実況業界が悪い。全責任を業界のせいにしてんじゃねえよ。あとお前ゆっくり実況業界から完全脱線済みだったよな。都合のいい時だけ業界の名前使って利用しようとしてんじゃねえよ。正直声は昔の動画でがっつり出してるので私自身あんまり気にしないところなんですが、